1、忍者との出会い。イエスが22歳になった時、不老者ヘリと別れを告げることになった。彼にとっては悲しい別離であった。イエスとヘリはアラビアのサスラエル部族の中に溶け込んで、長い間苦楽を共にしてきた間柄であった。ヘリはいつもイエスの良き兄として彼を見守ってきた。しかしヘリはいつまでもこのような状態を続けることは良くないと判断していた。それでお互いに別れることになったのである。ヘリはわざとそっぽを向いている間に、イエスは北に向かって旅立っていった。年が明けたばかりの頃であったが、日中の砂漠は炎暑地獄で、陽光は遠慮会釈なく砂を焦がしていた。たどり着いたガリラヤ地方は、まるで別天地のように、自然の草木は生き生きと輝き、鳥は歌い、木々は緑の衣をまとい、ガリラヤの湖は微笑み、野の百合は光り輝いていた。ああ、故郷へ帰ってきたんだという喜びで胸がいっぱいになるのであった。彼は人間であり、同時に神の分霊でもあった。それで彼は遥か遠くアラビアにいた時でも、彼の霊体はしばしば肉体を離れ、生まれ故郷を訪れるのであった。彼は一体どうして荒涼たる砂漠の地で、炉の火の中をくぐり抜けるような状態に置かれていた時でも、善意を保つことができたのであろうか。照りつける太陽は砂漠にいる人間どもに対して、無数の火の矢を放ち、獰猛なジャッカルは夜な夜な、叫び声を響かせ、琴に飢えている時は、不老者をも襲うのであった。幼少の頃からイエスは孤独を嫌というほど味わってきた。エルサレムの街頭で大勢の群衆にいじめられたり、ナザレではずる賢い律法学者に散々ひどい目に遭わされたのである。しかしたった一人でアラビアの砂漠を旅している時のイエスの心は平和そのもので、来る日も来る日も天の父なる神と一緒であった。イエスは身も心も神の祝福で満たされていたのである。夜中に獰猛なジャッカルが食い物を漁ってイエスの寝ているところにやってきても、イエスは目を開けて笑顔で挨拶すると、彼らはおとなしくなり、彼らなりの挨拶をしてから、イエスを真ん中にして車座になり、静かに座るのであった。イエスは再び眠りにつき、ジャッカルたちは一晩中イエスを護衛するのである。夜が明けると、神と共なるイエスの元から離れ、食い物を探しに行くのである。このようにユダヤの地に足を踏み入れるまでの間、旅そのものは誠に過酷なものではあったが、心にはいつも喜びがみなぎっていた。ある日の夕方、山々に風雨が襲った。南の砂漠からやってきた旅人には、あまり心地よいものではなく、危険でもあった。このような天候は、日頃どこかに潜んでいる泥棒や狼たちにとって絶好の条件であった。しかしイエスは何一つ恐れることなく、心は落ち着いていた。風雨や寒さをしのぐため、穴蔵に入ろうとして、岩山をよじ登り始めた。穴蔵の入り口のところまでたどり着くと、深い渓谷や巨大な山々の光景が一変し、野獣の叫び声が聞こえてきた。すると一人の男が穴蔵の前に立っているのが目に映った。その上、灰色の生き物が近くの大きな石陰でうごめいていた。それは一群の狼で、イエスに飛びかかろうとして獰猛な歯をむき出していた。イエスは杖を一本も持たず、全くの丸腰であった。そんな時、羊飼いたちは腰をかがめて石を拾い、防戦の構えを取るのであるが、彼は立ったまま一つも恐れる様子もなく、飢え切った狼であることも念頭になかった。完全な愛は欲望を捨てさせてしまうのか。歯をむき出していた狼は急に動きを止め、血に飢えた欲望は静まり、すっかりおとなしくなってしまった。イエスは彼らを見つめ、手を挙げて彼らを祝福した。彼らはイエスのそばに佇み、頭を上げてから狼の言葉で挨拶した。彼らの叫び声は、飢え切った時の獰猛な声ではなく、最も親しい友人に向けられた挨拶の叫び声であった。イエスはしばらくの間そこに立っていたが、親愛の情を込めながら彼らに話しかけた。イエスの話し言葉は、ごく普通の人間のものであったが、狼にはよくわかり、喜びの声で応答するのであった。その声が周囲の岩山にこだまして、
何事が起こったのかと、あちこちの岩穴から小さな動物たちが首を出した。イエスの体からまばゆい光が放射され、喜びにあふれた彼の心が狼や周囲の岩々に流れていったので、野生の鳥がイエスの周りに続々と集まってきた。イエスは穴蔵の前に立っている男の方へと歩み寄っていった。その男は狼のボスに何やら合図を送り、すぐさま獣道に立って旅人の命を守ってやるように命じた。イエスは微笑んでいた。イエスはちっとも恐怖を感じてはいなかったが、この忍者の優しい心配りを嬉しく思った。忍者の風格は堂々たるもので、背が高く痩せすぎであった。忍者とイエスはお互いの顔が見えるほど近くまで接近した。そこでイエスは、しばらくここにかくまってほしいと頼むつもりであったが、突然言葉に詰まってしまった。二人の間に影のようなものが覆い始めたからである。その影は暗く重苦しかった。イエスは身震いした。その時ばかりは震えを抑えることができないほど苦しかった。それが将来どんな悪い兆しであるか知る由もなかった。それはこの忍者が水のほとりに立って彼に進むべき道を与える時が来るまで隠されていたのである。夕方なのに日の光は衰えず、岩山の崖を照らしていた。日没の陽光に映し出された忍者はイエスよりも10歳も年長に見えた。彼は荒布を身にまとい、髭と頭髪は伸ばし放題で胸のあたりまで垂れ下がっていた。いかめしい顔つきの中に何事にもくじけない硬い岩石のような精神力を秘めていた。イエスの心に再び静けさが戻ってきてから、その忍者の後について岩穴の中に入っていった。暗い中にろうそくの火が灯っており、そのすぐそばに羊皮紙が置かれていた。それは聖書、旧約聖書の写しであった。忍者にとってこれは神の民の一人であることを立派に示している貴重な宝物であった。イエスは数日の間、ほんのわずかなイチゴしか食べていなかったので、食物を求めた。忍者は責めるような目つきで彼の袖を引っ張った。律法に忠実な忍者にとって、食事の前に手を清めないことは許せないことであった。彼は水のあるところまで連れて行き、身を清めさせてから食卓に着いた。